さあこれからスタートであります有馬記念、気合がかかります。係員が左右に散ってスタートいたしました。横一線きれいなスタートであります。なかなかいいスタートが切られました。まず岸躍進が先頭いたします。ニューオンワードがスルスルっと内からトップいたしました。ペースメーカーはニューオンワード、ぐんぐん飛ばしました。早くも4馬身から5馬身の差をつけて最初の600の標識を通過であります。そしてブシさんが行きます。ペースは相当速くなりました。ニューオンワードとブシさんが行きまして、それに外の方からずっとネイティブランナーも行っております。今最初の4コーナーカーブにかかりました。さて思いっきり鼻から速いペースになりまして、先頭はニューオンワード、これに続いてブシさん、そしてインコースをついておりますのがシアクシンであります。それから3番枠の宗久がこの後続いていきます。スピードシンボリもそのすぐ横の方にキープしておりますが、さらに外の方からずーっと行きましたのは、これは5番の13番の夏の吹雪であります。これ夏の吹雪が先頭いたしました。正面スタンド前、第1コーナーのカーブに差し掛かるところ、先頭は夏の吹雪、2番手一番外が3番枠のスピードシンボル、真ん中がブシャン、インコースがニューオンワード、その後ろアウトコースにつけておりますのがネイティブランナーの順であります。さらにネイティブランナーからちょっと下がりましてタマクイーン続きまして、現在しんがりに残されておりますのが、これが7番枠のタマクイーンであります。タマクイーンがポツンと置かれた格好になっております。第2コーナーのカーブに差し掛かるところ、先頭はまたニューオンワードになりました。ニューオンワードが先頭であります。外の方から夏の吹雪が競りかけていきます。インコースの方ではブシさん頑張っております。その後ろシアクシンが続きまして、スピードシンボルの後ろがっちりキープしておりますのがネイティブランナー、そしてネイティブランナーの内をつきまして8番枠のメジロアサ、この辺ほとんど固まっております。現在一番遅れておりますのが、タマクイーンであります。3コーナー高下に差し掛かるところ、カブトシローも真ん中の一段でありますが、今カブトシローがぐーんと行きまして、これカブトシローがぐんぐん行きました。カブトシローが先頭いたしました。先頭は14番のカブトシローになりました。第3コーナーのカーブ、カブトシローが行きまして、先頭2番手が1番のニューオンワード、3番手2番のブシさん、その後ろスピードシンボルががっちり続いていきます。600のカノンボを通過いたしました。宗久も行きました。宗久も行きました。現在は3番手がスピードシンボルであります。スピードシンボルと宗久が3、4番手を形成。そして現在先頭はカブトシロー、カブトシロー400の様式通過、カブトシロー先頭を切りまして、さあこのまま持つのか。スピードシンボルの動きはちょっと良くないよ。カブトシローは完全に4コーナー回った。カブトシロー先頭、あと 260m、 カブトシローぐんぐん伸びる。カブトシロー200の標識通過、カブトシローが先頭だ。先頭はカブトシロー、2番手スピードシンボル懸命に追う。その前